どうも今日は、皆様方、陽気暮らし講座に、大勢お越しくださいまして、本当にありがとうございます。私は東京のこれで小さな教会の前会長ですね。もう教会、息子に移りましてさせていただいているわけなんですが、私はよく講演にですね、布教に行くんですね。天理教のものですけど、話聞いてください。そうしますとですね、天理教がどうかしたのかって、いやどうかしたわけじゃないんですけど、ちょっと聞いていただきたいんですけど、間に合ってる。何を間に合ってるのか分からないんですけどですね、なかなかこう聞いてもらうのもですね、なかなか聞いてもらえないんですね。今日はですね、大勢聞いていただきましてです、本当にありがとうございます。今日は陽気暮らし講座ということでですね、家庭の喜びということですね、ちょっと表していただきたいなと思いますね。この世の中は陽気暮らしを楽しみに神様はこの世の家を作られた。こういうふうに聞かさせていただくんですね。でその陽気暮らしの一番の基本は家庭じゃないかなと私は思うんですね。家庭の中が陽気に収まる、その中に本当の陽気暮らしというのをやっていくんじゃないかと思うんですね。そういうふうな中からですね、ちょっと思いますことをね、一言話させていただきたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。私はですね、20歳の時、陽気暮らしどころじゃないです。悶々としてたんでございます。朝が起きられず、夜が眠れず、悶々としてですね、ずっとそういうふうなそれを過ごしていました。ちょうど大学2年の時でございまして、全国的にですね、学園風土が盛んな時があったんでございますね。東大の安田講堂が燃えた時でございます。私は安田講堂とは全く関係ないんですけど、私の行かさせていただく学校でもですね、一人前に学園紛争に入りまして、学校行ってもバリケードがあって入れないんでございます。休む理由もあるからですね、喜んで休んでたんですね。そうしましたらですね、休みに癖がついちゃった。癖っていうのはね、怖いもんでね、学校が始まってからでも行く気がしないのでございます。行かないと余計行く気がしない。でたまにやっぱり学生ですからね、やっぱり学校行かなくちゃいけないんですよ。でずっと休んでてたまに学校行きますね。そうするとね、このクラスの人だったのかなんか白いように見えないんですよね。それで学校行く気がまたますます行く気がしなくなってきて、そして、学生で学校行かないもんですから家でブラブラしてました。最初は良かったんですよね。そのうちにですね、何かね、悶々とするような、明日という字は明るい人がいますけどですね、明日が全く明るくない。心の中は焦るんですよ。どうにかしなくちゃって焦るんですけれどもね、何にも手につかない。そういう時がですね、1年ほど続いたんでございますね。もう人生やめちゃうからね、そんなふうにも思いましたね。その時にこの陽気暮らしの教えにですね、出会ったんでございます。この世の中は陽気暮らしを楽しみに作られた。今も陽気暮らしさせたい思いいっぱいで守られているんだ。こういうことですね。よく考えてみたらですね、本当にね、目と鼻と口ってありますね。これ目と鼻と口でよくうまくできてるなと思いますね。例えばね、卵焼き食べるんだってね、目でこれ卵焼きだなって口で運んでいきますね。そうするとすぐ上に鼻がある、鼻があって、これは腐ってないな、いい匂いだなってね、パクッと食べるわけですよね。この目と鼻と口だってですね、これバラバラにあったらよいじゃないでしょ、ね、ちょうどまとまってるんですね。でちょうどね、鼻の下に口がなんか食べるときにすぐ上にね、鼻があるからね、これがうまくできてるんですよね。目だってそうですよ。上から見るから見やすい、これ下から見たらこれ良いじゃないですよね。この顔一つ見たって実によくできてるんですよね。陽気暮らしさせたい思いいっぱいで、この中はね、よく考えてくれ、なるほどなと思うんですね。
それで要求なしということでですね、なんかすさんだ心が明るくなってきた。そんな中でですね、要求なしに関係して私は教会長ですね、天理教の会長にからさせていただいたんだと思います。ところがね、最初のうちは要求なしということで、困った人に要求なしが人間の生まれてきた目的なんですよ。それで話させていただいてさせていただいたんでございます。ところがね、だんだん難しい問題、教会ですからね、いろいろややこしい難しい問題を抱えた人が相談に来るわけですよね。例えばうつ病、ギャンブル依存症、アルコール依存症、そういう人にね、要求なしって言ってもね、しょーんとした下にね、あんた要求なしにならなくちゃダメ、要求なしですよって余計しょぼんとしちゃうでしょなかなかね、本当に困ってる人は要求なしって言うんだけど、なかなかね助けられない。教会長になって助けられないで、教会長失格なさって、そんなふうには思って悶々でしたでしょ。そんな中でね、この一枚の紙に出会ったと。その紙には天の理科、天の理ってのは宇宙の理法っていう意味があって、天理教っていうのはね、宇宙の理法の教え、これが天理教ですね。4つあるんですね。一つは何か、誠一つが天の理、心の世界。心は誠の心ですね。人に喜んでいただきたい、助かっていただきたい。で、そういう心の人は仕事も家庭も健康も必ず幸せになっていきますよ。なかなかそのばっかりっておりないですよね。ムカムカしますがね。でもそういう時でも、そうじゃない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 。ね。いやー、細かいこれで通らなくちゃった。そういうふうなこの通る中に、うまくいってくるんだね。だから2つ目はですね、2つ1つが天理ですね。この世の中は神様のお働きの世界で全部2つ1つの助け合いなんだ。例えば男と女、動物と植物、これみんな2つ1つ。男だけじゃ子供できないでしょ。女だけじゃ子供できない。動物と植物だって片一方だけじゃ地球が生きていかないですね。生き物生きていかない。みんなこの世の中を2つ1つの助け合いなんだということですね。俺がっていう生き方はこの世の中ではないんですよ。これが分かる。それから3つ目はですね、順序一つが天の存在の世界ですね。存在するものには必ず順序っていうのがある。例えば木にはですね、根っこと茎と葉っぱってあるでしょ。で葉っぱ切ってもからね、茎根っこ切ったら枯れるんですね。全てのものには中心なんです。人間だってそうですよ。頭がいい、力がいいですよ。だから心が狂ったらね、頭はちょっと薄い方がいい力がね、ない方がいいんです。中心が大切。こういうことですね。ですからね、親、根元だから親、神様、ご先祖様、そういうものがですね、とにかく大切です。無条件に大切です。親不孝はね、絶対幸せになるんですね。私、いろんな人のいくつばった人の相談のさせていただいて、親不孝ダメですね。それから最後はなってくるのが時間の世界。いろんなことがなってくる。いろんなことがなってくるけど、それは全部まいた種がある。そういうことですね。ですからですね、ナスの種なんかナス、キュウリの種なんか。ですからですね、どんなことがなってきても自分の前にした種なんだから喜んで食べる。ね、そしていい種を任せる。そこに幸せになっていいですよ。こういうことですね。その4つの天の理、それを見させていただいてからですね、それからこれだっていうことでね、うつ病だとかアルコール依存症、ギャンブル依存症、今教会であるからさせていただいてね、そういうことからですね、今日はね、家庭、一番大切な家庭のことについてですね、この4つの天の理からね、ちょっとご相談させていただきたいなと思うんですね。特に夫婦で親子の信頼、嫁姑のお子さん、このことについてですね、
まあ皆さん方の言われるちゃんとその後で聞く必要ないかもしれないんですけど、ね、何かあったらですね、ぜひ参考にしていただきたいと思いますね。ちょっと話させていただきたいと思いますね。まず夫婦円満ということでね、私がね、教会長にならさせていただいた時に、先輩の先生からこの道は夫婦の道だ、こういう道夫婦が大切だ、ね、洋服な世界を目指すね、お道がね、そんな夫婦なんてちっちゃなものにとらわれてどうするんだって偉そうなことを思った時あった。そうじゃないんですね。みんな夫婦なんです。夫婦の具合があって子供の具合がある、仕事の具合がある、体の具合がある、何もかにも具合があるなって言うんですね。ある時ね、青年が教会に住んできた、ね、まだ親がいる頃だと思いましたけど、親御さんにどうしてますか聞いた。そうしましたら14、15年前に家に出てきた。おいしい普通だって言って、で何て言ってね、家に出てきたのか聞いた。そうしましたらちょっと買い物に行くって言ってちょっと買い物に行くってね、子供がね出て帰ったらね、一生懸命すらした親はたまったもんじゃないでしょう。だけどその青年の言うことを聞いてよかった。お母さんがお父さんと結婚してそうした、お父さんと結婚してそうした、あんたがいなければいいと思ったらそんなことばっかりですからね。だからですね、その青年働きにようになりますとすぐだけどすぐ飛び出しただけじゃないんですよ。飛び出しただけでそれでね、うまくいくんだったらそれが結構。ところがそういうふうな家庭で育つとね、子供の心がギザギザなんですね。頭あっちいですけどこっちいですけど、借金だらけで教会に行きます。それで教会で働きに行って、それで借金に返す、そして育てる、こういうことですよね。夫婦というのはね、一番の根本なんですね。どういうふうな中で夫婦が円満になれるのか、このことについてですね、ちょっとね、天の御からですね、ちょっと考えさせていただきたいなと思って、まず誠一つが天の御、心のですね、自分の心、夫婦がうまくいくから自分の心が大切だ。こうね。大体温かい心、優しい心、そういう心の夫婦はうまくいくんですよ。ね、冷たい心、責める心、そういう心の夫婦はうまくいかない。こうですね、当たり前のことですよね。ね、その反省のポイント、チェックポイント、どこが大切か。相手の欠点が気にかかる。そういう人はね、自分自身にも本当に欠点があるんじゃないか、それを反省する中で、この天理教の言葉でこういうの、腹が立てるというのは心すり切いたというのは、心が澄んだら人が何もと言うても腹が立つの、それの心澄んだら、この道は何も心になく心すり切る教え、そういうのが腹が立った時は相手が悪い。相手が悪いと思うから腹が立つ。そうですよね。ところが本当にそうです。腹が立つというのは心すり切ったというか、自分の心に誇りがあるんですね。だから腹が立つんです。相手の問題じゃないんです。本当は自分自身の心が問題。先ほど先生ね言われたように心なんですね。全て心の問題。こうね、松下幸之助ね、経営の神様、やっぱりさすがね、世界的な企業をね作り上げる人は考え方が違う。全ての原因は外にあるものではなくて内にあるものだ。そういうのね、会社が具合が悪くなってきたらね、景気が悪いからな、不当たりが来たからだってすぐ人のせいにする。そういう企業はね、伸びない。全ての原因は内にある。自分自身にある。それが分かってくる中に素晴らしい経営者として伸びていった。こういうことですよね。相手に原因があるんじゃなくて自分自身に原因がある。こういうことですね。例えば主人が冷たい、女房が冷たい、ね、あったかくなれあったかくなれたってそうはいかない。例えば冷たい牛乳でもね、あったかくない、あったかくなる、いやって言ったってあったかくならないですよ。どうやってあったかくするか、あっためればあったかい牛乳は
こういうことなんですね。全部自分の方で。だから私はいつも言わさせていただいて、自分が変われば全てがいいから、自分が問題なんですね。私も結婚今45年ね、いろんな同士がありましたね。いい時もあったり、具合が悪い時もあったり、いろいろなことあったら、最初はね、やっぱり生まれも育ちも違うわけですから、やっぱりね、相手を変えようとしたり、こうじゃないんだ、あれじゃないんだってやったんですよ。ね。ところが相手が変わるかったら、変わらないですね。変わりますなかなか変わらないですね。どうしたら変わるかって自分が変わっていったらね、相手は変わっていきます。ね。私もだんだんそれでこの欲出しの教えてだんだん勉強させていただきました。で彼がいろんなこと言ってきますよね。あれしてくれこれしてくれって、ね、ここに運んでくれるとかどうしてくれるとか、まあ、うるさい時ありますよね。うるさい時でもね、私はうるさい時はね、ともかくね、はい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 ともかくやる最初なんですね。そうするとね、家内の方がね、こっちは困ったことにいろいろ言いますよね。それと家内の方がはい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 って言って、そういうふうになってるんですね。ぜひね、試してみてください。時々ね、はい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 って聞いてたらね、バカにされるんじゃないかってね、いい加減に扱われるんじゃないか、軽く扱われるんじゃないかっつってね、そんなんだったら少し言うこと聞かないでなんて思うかもしれない。そんなことはないですね。ぜひ試して、こっちが変わるとね、相手が変わってくるんですね。そこに夫婦やるのね、こういうことなんです。もっとね。それから2つ1つが天道で神様のお働きの世界、ここからですね、夫婦神様のことについてちょっと考えさせていただきたいと思いますね。神様はですね、このね、人間を作ったって言われないんですね。男と女を作ったって、男には男の天性があって、女には女の天性がある、こういうふうにこう聞かせていただくんですね。やっぱこのね、天性を生かした生き方、これがね、やっぱり大切なんじゃないかな思うんですね。今ね、世の中ね、男だか女だか分かんない。だんだん昔と違いますよね。男だか女だか分かんないよね。ミスター・リリーだとかミス・ダンディーだとかね。今テレビに春の愛ってね、皆さん方してますよね。春の愛ってね。いやー、可愛い女の子でね、男だって聞いてびっくりしたわけなんですけどね。そういう男だか女だか分からなくなってきた。そういう風な中でですね、いろんなことが起きている。やっぱり男には男の天性がある、女には女の天性がある。その天性を生かす中でね、本当の夫婦の中にはさ、これが出てくる、こういうことなんじゃないかなと思うんですね。この天理教ではですね、男は国友達ということ、泥海の中の姿を頭一つ大石一つには大流って聞かさせていただくんですね。で、流っていうのはね、天理のことで、男の人はね、どういうふうなのが大切かというとね、天理の心ですね。天というのは大きな心です、ね、地に字書いたら残るけど天に字書いたら残らない。だから大きな心でね、昔のことをぐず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 言わない。小さな心でね、昔のことをぐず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 言うのを女の腐ったの男って言いますけどね、やっぱ大きな心でね、カラッとした生き方、ここが男の人は大切なんですね。だから龍っていうんですけど、頭一つ大一つの大龍っていうんですけど、頭一つ大一つが筋を通すということですね。筋を通す。男の人はやっぱり筋を通す人が大切になっている。だから龍っていうんですから、理に生きるっていうことですね。理に生きる。男の人に一番具合が悪いのがね、デタラメな人です。デタラメの人はね、幸せにならないですよ。私はね、どっちかっていうとね、男の行き詰まってる人、そういう人に今までね、行き詰まってる人を700人ぐらい教会で預からさせていただいて、出たり入ったり出たり入ったりですけどね、それだんだん分かってきましたね。男の人でね、どういう人がね、人生につまずくか、デタラメな人ですよ。デタラメな人、これ気をつけなくちゃね。特に飲む、打つ、買うって言いますけどね、お酒、ギャンブル、式場にね、これはね、気をつけない。もうそういうね、
양분 같은 거 상담하는 노래를 공부시도하는 도시인이 가겠다 옥상 다이햄스 다이햄 뭐 돈도 이것이거든요. 어떤 것이라それ 교세가 시작합니다.女の人は何が大切なのか。女は小谷の向こうと泥水の姿頭中に大に進む大蛇こうにかさいて大蛇っていうのはね地に這うんです。女の人は何が大切かっていうとね地面のような心地のような心地のような心っていうのは何かっていうとね低い心ですよ。女の人は低い心、ね、低い優しい心が大切なんですね。で地面っていうのはねいろんなものが起こってくるんですよ、ね、いろんなものが起こってくるのを全部支えてそしてそれを肥やしにして全部万物を育ててそういうことですね。女の人っていうのはねいろいろ用事が多い炊事洗濯掃除、ね、家計でやりくりから子供の、ね、健康がどうなるかこうなるかって何日も多いんでございます、ね、それをみんな抱えてそしてと、ね、女の頭12っていうんですよね。頭12っていうんですけどだからいろんなことがねできるようにね神様が作ってってくれはってるんですね。本当ですね。私がいろんなことをね例えばね、ハンカチがどこに行ったんだろうかな靴下がどこに行ったんだろうかなっていろいろね家内に聞くんですよ。で家内が大体見つけ出してるんですね。やっぱりそういうふうなね女の人にはねもともとそういう脳の構造がなんかそうらしいですね。そういうふうにできてるそうなんですね。男にはかなわない。何しろ女の人はどっちかっていうとね頭12っていうんですから心配りですね。低い心配りができるそういう女の人は幸せになっているこういうことなんですね。それからねこれも大変だと思うんですけど男は水女は火って言われるんですね。男は水ですからね水はね上から下に行くときに力が出る水力発電とかそうですよね。女の人はなんか下から、ね、下から上に燃え上がる。男は上にいるときに力が出る。女は下にいるときには力が出る。こうですね。で水をですね下からこう温めますからね。下から温めるとすると男は単純ですから沸騰してね機関車でも動かす。そういうことなんですね。男は偉いから上に置くんじゃない。上に置かないと男はね仕事しないですよ。例えばね水を下に行きます。いくら燃やしたってね水は沸騰しないんですよ。力が出さないです。特にファミリーさんの亭主とかよく言われますけどね女の人が偉くなっちゃって男の人知りに行くとね仕事しないんですよ。怠け者の男になっちゃう。これどうしてなるかというと女の人がね怠け者にしてるんですね。やっぱりね男はね上に置く、ね、そして下に置くとね腰が冷えて冷え性だ。そういうことなんですね。気をつけなきゃいけない。で男の人は何が大切かというと、ね、上からね水をこぼすと火が消えちゃう。男の人でね時々ねうちの女房はバカでちょんでってよく言う人がいる。それダメなんです。絶対ダメだ。そうすると女の人がしょぼしょぼしちゃってくすぶっちゃう。くすぶっちゃうのは何でくすぶるのかというと男の人がそういうことをするからだ。だから男の人がね奥さんを褒める。本当に褒めてどんどんこう言われますからね。私もだんだんそれ聞かさせていただいてね、最近ではね神様じゃなくてねお神様と言わさせていただくとねそうするとねだんだんね神がねこう勇んでくるこういうことなんですね。ここなんです。こういうことなんじゃないかなと思って、男と女っていうのはねこの天性が違う。天性の違いですね。そこが分からないとおかしくなっちゃう。男と女でも一緒だろうって、私が働くからあんたは家の仕事やってて私が上だろうってなってくるとややこしくなっちゃう。こういうことですよね。気をつけてください。
こういうことなんだと思うんですね。それからですね、順序一つが点で存在の世界、存在するものには必ず順序というのがある。中心は一つなんですね。中心があちこちあちこちできれば必ず空中分解する、こういうことなんですね。今不倫問題なんかいろいろ出てますね。政治家だってろくろ出てないね。あれで家庭が空中分解したのね。である本読まさせていただいたらね、家庭が具合があるから半数が式場でね、この天理教ではね、式場は7代かかるんですよ。7代かかる。子供、孫、ひ孫、そういうので、ね、家庭がおかしくなる。これだけは気をつけますよ。こういうことですね。それからなってくるのが天の次回の世界で、夫婦は因縁で一緒になる。こういうこと。夫婦ってのは偶然になると思ってる。偶然になるんじゃないんですね。必ずなってくるのにはまいた種がある。前生の因縁に寄せて使用する。これで煩いしかと収まる。こういうのを聞かせていただきますけどね、夫婦になるっていうのはね、偶然じゃなくて因縁で一緒になる。まいた種ですね。通ってきた道、まいた種でちょうどいいのが夫婦になって一緒になる。夫婦因縁見てください。見て通る因縁、こういうのを聞かさせていただく。3度離婚して4度目の結婚、4度目の結婚で幸せになってるんです。最初はね、もう働かない亭主、次は暴力振るう亭主、そういうふうな亭主でね、苦労して、そして3回失敗した。どうしても幸せな結婚がしたい。で、何でも助けてくださってね、天理教の教会の門を叩いた。当時がね、幸せな結婚をしたいんです。そうしましたらね、会社さんが分かりました。それじゃあ幸せな結婚をできるように、3度も失敗したんだから大変でしょう。4度目は幸せになるように、そういうふうにしましょう。約束しましょう。その代わり私も約束があります。夫婦っていうのはね、偶然になるんじゃないんだ。通ってきた道があって、ちょうどいい人が一緒になるんですよ。ちょうどいい人が一緒になるんだから、どんな人でも喜んでくれる。それをちょっと約束してください。わかりました。それで、私でその奥さんにさすがにその家庭行かさせていただいたんですよ。そうしましたらですね、庭付きの家でね、男の子2人いて、それはね、本当にね、夫婦円満、家庭円満、そういうようなね、家庭でしたね。どこに夫婦円満の秘訣があるのか。夫婦というのはね、偶然になるんじゃないんですね。ちょうど自分にちょうどあった。それが夫婦、こういうことですよね。ですからですね、ともかくね、喜んで通らさせていただく。ここが大切。今日夜ね、奥さんの顔見たら、これが得意だ。で、主人の顔見たら、これが得意とか言ってて、ともかく喜んで通らさせていただく。喜んで通れば、喜べば、喜ぶことが喜んで、喜び集めて喜びに来るってこういうのを聞かせていただくんですね。だからともかく喜んで通らさせていただく。それがね、夫婦円満でいく。こういうことなんじゃないかなと思って、それから次にですね、親子の信頼ということについてね、ちょっとこの点だけはね、話させていただきたいなと思って、親子はね、どこでについて歌にですね、白金も熊でも玉を何するにまさに方がこれしかない。子供ほどの方がないんだ。千年前に山の上で行っている人がね、こう歌った。私そうだなと思うんですね。子供ほどの宝ないですよ。私も今5人子供います。男さんに女2人なんですけど、やっぱ子供は可愛いですよ。もう家やどうのこうのやっぱり子供が一番の宝。勝る宝、子にしかねえ
こういうふうに聞かさせていただくと、本当にそうなんだと思うんですね。天理教ではこういうね、親が異なり子が親となり、ご恩の奉仕合いって言うんですね。親が異なって子が親となって生まれ変わって、それで恩返しをする、子供のためには親に育ってもらう。だから自分が親になった時には親が生まれ変わってきて育てさせた。それではご恩の奉仕合い、やっぱ親子ってすごくいいもんですよね。私も教会長、前会長にならさせていただいて、今長男が教会長になってます、親孝行で通ってくれてるのは本当にありがたいなと思うんですね。親はこうなってこうなってご恩の奉仕ですよ。本当にこれね、いいもんだなと思わさせていただくんですよね。ところがね、今世の中でいろいろありますね。あるご夫婦がこういうのでした。世の中でね、息子を使ってもいい青年ですよ。そんなことしちゃダメだろって、やっぱりそこで言わなくちゃと思ったお父さんがビシッと言った。そうしたらね、その息子さんがね、急に椅子を持ち上げてね、お父さんの方にかかってきたって言うんですね。お父さんびっくりした。まさかそんなことするとは思わない、親に向かって何するんだって言って、そしたら息子さんもね、椅子を放り出してね、言えなくなっちゃった。でもご夫婦で言ってましたね。私たちはもうね、その子供と一緒にとどめだけを過ごしたくない。またね、お父さんがね、50キロぐらい、小さいんですね。娘さん100キロ。100キロの娘さんって言うと、堂々たるもんですよね。プロレスラーみたいに。あの人だってのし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 かってあるんですね。それでね、その娘さんが機嫌がいい時がいいんですよ。機嫌が悪くなってくるとどうなってくると、ムカムカしてくるとね、その機嫌が悪くなったのがね、もう当たり散らすとこないんですが、お父さんがね、馬乗りになってガンガン叩いて、そういう親子がいる。それでそのお父さんが言ってましたね。お父さんが、私は娘が怖いです。そうですよね。本当にそうなると思うんですね。普通の時はいいんですよ。普通の時はね、順調なんですよ。ところがいつも暴れ出すとそういうふうになってくる。こういうことですね。それで夫婦が言ってたんですけどね、あの子がいなかったらね、あの子がいなかったら私たち夫婦はどんなに幸せなんでしょうかって言ってましたね。本当にそうだなと思うんですね。この子供だからってね、いなくならせようってそうはいかないんですよ。どうしてそういうふうになっているのか、これ天理からね、ちょっとね、考えさせていただきたいなとですね。誠一つが天理、心の世界。8つの誇りっていうのがあるんですけど、心の誇りがね、特にね、可愛いの誇りですね。可愛いの。隔てない可愛いはよろしいけれども、耳利きに勝手から愛に溺れるのが誇りとなります。こういうのがあるんですけどね、このね、愛に溺れてね、過保護、そういうことでね、子供をダメにしてしまうっていうのは今多いんですよ、すごく。気をつけなきゃいけないなと思うんですね。その100キロの娘さん、どうしてそういうふうになってた。一人娘。もうすごくお金入ってる。ですからですね、孫の方で食べ放題。一人娘だから可愛い可愛いです出した。そうしましたらですね、学校行くようになってから孫の方に育ちしちゃって、みんなと仲良くやっていない。ほんで引き込めるようになってきた。最初から100キロでした。ね。それでその娘さんが考えますね。どうしてこんなになっちゃったんだろうか、ね、で考えた挙句にこうなったのはお父さんのせいだって、ね、それでもう腹が立ってくると、お父さんはあんたがこういうふうになったらあんたのせいだって言うんでどんどん叩くようになっていった。こういうことですよね。過保護をそういうことでね、子供をダメにしてしまう、そういうことが多いなと思うんですね。おばあさんが孫をダメにしてしまったということがありますね。おばあさんがね、苦労して一代で財を築いた、ね、で孫の長男が可愛いんですね。この財産をね、自分が苦労して作った財産ですから、それを引き継ぐ孫が可愛い。
で孫がかわいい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 で育つと。でどういうふうになってたら大きくなってからね、わがままの青年になってきた。で朝寝て夜起きる、そういうふうになってきた。で夜中起きた、朝になってるんだよ。でそのうちにその青年が暴れ出してガラスを開けられた。それで私のところに相談に来られたんで、どうにかならないということで生かされていた。で天理教ではね、朝起き正直働き、朝起き正直働きが大切ですよってこういうのを教えられる。だからやっぱ朝起きなくちゃダメですよっつってね、まず行った時に朝寝てたんですから、で朝起きるようにね一緒に起こしてね、そしたらだんだん朝起きるようになってきた。それから次は働きですよね。やっぱり何か人のために立つようにということでね、朝起き一緒にね、薄暗いうちに、電車の始発が出るぐらいの薄暗いうちね、人がたくさんいるじゃできないから薄暗いうちに朝掃除に行ってね、駅前掃除させていただいた。でそのうちだんだんその元気になってきてね、その青年がね最後に言ってましたね、人生がこんなに楽しいもんだったら知らなかった。だんだんそういうになってきましたね。何が大切なのか、ね、過保護にしない。過保護にして、今ねおじいちゃんおばあちゃんがね子供が少なくなっておじいちゃんおばあちゃんが多くなってきたもんですからね、かわいいかわいいでね過保護にしてるんですね。それ本当に気をつけなくちゃいけないなと思ってね。ある時ね、子供がいじめでお母さんお父さんと両親にね、うちの子供がいじめられるんですよ。どうしたらいいんでしょうかね、相談に来られた。私はこの大人の男の人、そういう人のこのお助けばっかりですよ。子供のお助けわからない。それで子供のお助けやってる人にね電話かけて聞いたの。そうしましたら、子供に毒を積ませてください。毒がすり切れてるんです。だからいじめに遭うんです、ね、このね過保護っていうのはね、何でも買ってやる。そういうふうな中にだんだん子供の徳がすり減ってくるんですね。徳がすり減ってくると自分でいろんなことをやってみなくなってくる。ここが一番大切だと、こういうことにならないかなと思って、少し前にですね、ピーナッツ城ってね、言いましたね、飛行機飛べちゃったって、ピーナッツ城ね、すごいですよ。ピーナッツの出し方が悪いからって飛行機飛べちゃったってね。私なんかね、タクシー飛べになってお金かかるからね、遠慮してるんですね。飛行機飛べちゃったってすごいもんだなと思ってね。でそのお父さんが娘の育て方間違えました。どういうふうなことが悪かったか、過保護ですよね。過保護で毒をつける。そこでですね、どうしようもない子供が育って、かわいいね、かわいそうな子供にしない。ここが大事。こういうことなんじゃないかなと思って。それから次はですね、2つ1つが全部神様の働きの世界ですね。親子のつなぎということについてね、ちょっと話させていただきたいなと思ってね。このね、何でもこの人間関係つなぎありますね。つなぎね、親子でも夫婦でも兄弟でもつなぎありますね。つなぎっていうのはね、天理教では国殺の意味を取ってる。それは泥の中の中は神なんですね。神の心で通ると全てがつながってくる。神の心っていうのはね、とにかく神ってのはちょっとつっつくとスッと頭引っ込みますよね。それから神っていうのは地面スレスレにこう頭をスレスレにして歩いていますよね。張ってきますね。ですから低い心、我を張らない心、低い心、我を張らない心で通ると全部つながってくる。こういうふうに教えられるんですね。なるほど思って、親子がつながらなかった時はね、低い心、我を張らない心、そういう心で通ったらいいなと思って、あれで天理教の本部で3ヶ月間心の収容をする収容科というところがあるんですね。そこで勤めさせていただいた時に、私のクラスに親子で喧嘩して、そして飛び出してきた、そういう青年がおられたね。喧嘩したそうなんですね。だから心の勉強してこいということで、他の人が誰か言われたんでしょうね。で宗教に入ってきた。で私は面接の時にその人にこういうのをさせていただいた。
親は根っこだ。根っこを切れたら枝葉は必ず枯れますよ。根っことしっかりつながって通らなければ人生で枯れてきますよ。つって親にねつながるように手紙を必ず書きなさいよ。つってすぐに渡していた。そうしましたらね、その青年人生で根っこを切ったら枯れるって、聞いたもんだから、ね、一生懸命出してましたね。3ヶ月間この親に出した。ところが親から何にも言ってこなかった。よっぽどひどい喧嘩したんでしょうね。よっぽどひどい喧嘩したんで、少しぐらいの喧嘩だったらですね、親に何回か手紙出したらつながってきますよね。よっぽどひどい喧嘩したんじゃないかなと思って、それで終了していた。で1年経ったらですね、その青年からね電話がありまして、今親のところでね水道の仕事をしています、ね、親の元でね。で水道っていうのはね免許が必要なんですね。で免許取るために東京に出てくるから、その時にね教会に寄っちゃいけないからね、どうぞ来てくださいっつって、その青年がね1年後にやってきた。で聞かさせていただいたら、それからずっとね親に手紙を送ってたんですね。そしたら帰ってくるよってね、帰ってきて、よかったなと思ったんですね。親御さんも私喜んだと思うんですよ、ね、だけど一番喜んだ嬉しいのはね、ありがたいのはその子供さんですよ、ね、その青年、親と縁が切らないで本当によかったなと思ったんですね。親と縁が切れた、そうすると大体ね運命変えてきますね。よかったなお前たち。それどこにあったのかというと、青年の低い頃、ガーハラの低い頃、そこに親子がつながっているので、こういうことなんじゃないかなと思って、で親が低い頃でね、そして親子がつながっていった、そういうのもありますね。息子さんだってもう大きな青年ですけどね、放蕩息子でねどうしようもならなかった。そういう放蕩息子がいたら全部家の財産もうどんどん使っちゃう。もういろんなものを持ち出してお金に換えて使っちゃう。そういう放蕩息子ね、もうこの前にしてたら全部財産放蕩息子がなくしちゃう。で親戚中集まってね、そしてその息子を感動しようっていうことになった。その時に親族が集まってね、いろいろそれがしてる時に、その中に天理教の信者さんがいた、ね、でその信者さんがそういう、その子供は悪い、子供はそれは放蕩息子でどうしようもない。だけどそういう放蕩息子を持った母親に原因があるんだ、ね、そういう放蕩息子を持たなくちゃならないって母親に原因があるんだって、そういうふうなことを言われたんで、母親はやっぱりね、子供が可愛いんですよね。子供が可愛いから反省した、ね、やっぱり自分自身にも反省するところがあるんじゃないかな。そしたらいろいろね浮かんできたわけですよね。ああいうことしてよかったら子供とね、子供がああいうところで冷たくしてたんだなとか、いろいろ反省が浮かんできた。そして衣服を改めて、で子供を2階に呼んで、でかみさんにね座布団を引いて、そして息子をかみさんにするで下座からんですね。でそのお母さんがね、お母さんが悪かった、殺しただろうっつってで謝った。そうしましたら子供の方はね、子供の方はもう感動されると思ってますから、もう心はギザギザになってますからね、もう何か言ったらね言い返してたと思ってね待ち構えてた。ところがお母さんの方はですね、私が悪かった、お母さんが悪かった、悪い親を許しておくれって言ったんで、そのとんがった心、冷たいとんがった心がいっぺんに止めて、そしてお母さんが悪いんじゃない、僕が悪かったっつってね、お母さんに抱きついていった。そしたらお母さんの方がいや私が悪かったっつってね、そして親子が一つになって、で私の息子さんがね働き者になって素晴らしい活躍をするようになった。こういうことですよね。なかなか低い頃が分からない頃ってね、こう飛ばないけどね、これが大変ですよ。でやってみなさいって言ったらなかなかできないよね。
だけどね、何かあった時はぜひね、試してみてくださいって言われることはできないけど、ね、そこにつながってくる道がある。ということですね。私の信者さん、教会の信者さんでね、もうどうしようもない家庭が乱れてる。そういうところだ。でね、私が言ったんです、そのご主人さんにね、ご主人さん、ね、教会に通わなくちゃダメですよっつって、ね、教会に通ってたら必ず円満な家庭になってきますよっつって、そういうふうに言わさせていただいた。そうしましたら、そのご主人さん、なんて言ったのか、会長がいる気がしないんだ。会長は教会にいるから行く気がしないんだ。私ショック、ね、タイムショックじゃないけどねなんだか心臓にね、やりでぐさっとさせるみたいな、ガッ、会長はいるから行く気がしないって言われるとね、ちょっとショックですよね。もう電話機ですいませんって言って、ね、私はそれからね、でもね、やっぱり家庭が乱れてるんですよ。もう夫婦が収まらないし、親子が収まらないし。行かさせていただきましたね。行く時に勇気がいりましたよ。ね、本当に低い判断がしていけないですね、行かさせて。そうしましたら、その、ね、ご主人さん、何しに来たんだって顔してましたよ。だけど行かさせていただくうちに、だんだん教会に来るようになってきて、今つながって本当によかったと思わさせていただくね。これ低いところ、変わらないところ。もしつながらないのがありましたらね、全部どこでもそうです。何でもそうですよ。低いところ、変わらないところ。それで必ず何でもつながってこういうことなんじゃないかなと思って。それから順序一つが点で、親子の順序、やっぱり親はね、本当ですから、やっぱり子供は親を立てる。これが大切なことですね。それからなってくるのが点で、時間の世界、親子の因縁と力、親の何の子に何のですね、偶然だったんじゃないんだってことですね。前から種があるってことですよ。それで親子となってるんだ。これを忘れちゃいけない。こうですね。はい。それからですね、嫁姑の収まりということについてね、ちょっと話させていただきたい、ね、今ですね、嫁さんと姑さん、これ一緒に生活してるっていう人本当に少ないんじゃないかな。もうね、教会の、ね、中だとよくね、嫁と姑とそういうので一緒にいるってことありますけど、今世間ではね、嫁さんと姑さん一緒に生活してるっていうことはよっぽど心のできた人ですよ。なかなか嫁姑難しいんですよね。やっぱりでも陽気な人は嫁さんと姑さん誰とでも仲良くなる。これがやっぱり陽気な人ってことじゃないかなと思うんですね。そういう中からですね、嫁と姑の収まりということについてですね、ちょっと話させていただきたいなと思うんですね。このいい嫁さん、いい姑さん、相談を受けるんですよね。どうしたら嫁と姑とうまくいくでしょうか。いい姑さんといい嫁さんがね、うまくいかない。で、私もね、なんて答えていいんだかね、わからない。それでも最後はね、嫁と姑さん、お嫁さんと姑さんがうまくいってる、小さなね、家でね、うまくやってる、そういう人ともに聞いたんですよ。もうわからないからね。それで聞いていったらね、一つや二つじゃ間違えてるあったから、いくつか聞いていった。いくつか聞いていったら大体みんな一緒だったんですね。一緒だからこれ間違いないと思うんですけどね、みんなね、アホになったらいいんですよ、ね、アホになったらうまく収まりますよ。そういうの言われてですね、離婚になっちゃダメです。例えば嫁さんがね、どうしようもない嫁さん、絶対嫁さん叱っちゃいけませんよって叱るんだったら息子さんも叱りなさいって、そういうの言われてですね、それがうまくいく秘訣だ、そういうのも言われてですね。で、具合の悪いのが何かというと、しっかり者の姑さんとしっかり者の嫁さん、これがなかなか難しい、ね、特に難しいのは何かというと、しっかり者の姑さんですね。これ気をつけなくちゃならない。これ気をつけなくちゃならない。しっかり者の姑さんはどうかというとね、嫁さんを仕込むわけですよ。こううちの人はこうなんだこうなんだってね、こうしなくちゃいけないんだ、ああしなくちゃいけないんだってね、仕込むわけです。
そうすると嫁さんはね、大体聞いてますよね。それはもう来たばっかしでね、姑さんがね、あなたははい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 って聞いてますよ。ところがだんだんとね、姑さん、だんだんと体がいい。お嫁さん、だんだんとね、実権を握ってくる。実権を握ってくると、こうすると反撃が始まるわけですよね。反撃が始まるったってね、大体ね、いろんな思いがありますから、あんなことされた、こんなことされたってね、よく覚えてるんですよ。だから反撃した時だって力が入りますよね。あんなことされた、こんなこともされた、あんなこともされたってね、力が入るもんですからね、姑さんはね、困っちゃいですよね。もうカーッってなって起きちゃう。そういうことですよね。じゃあどうしたらいいのか。もう知恵や力でね、押さえつけるだとかね、収めるだとか、知恵や力でね、相手を変えていくっていう時代はもう終わった。どうしたらいいのか。真実で真実を引き出すっていう生き方ですね。それはね、やっぱり相手の変え方、こういうことじゃないかなと思って、大家さんが開かた天理教祖ですね。天理教祖はね、こういう道を通ったらいいんですよっていろいろ見せて出はったんですね。例えばですね、米泥棒が入った。米泥棒が入ったらね、大家さんはどうされたんだ。よほど困ってのことやろ。そして米泥棒にお米を与えて返された。だから米泥棒はその親様の真実に感じて、そして真人間になっていった。こういうことにね、怠け者がいた。怠け者を雇ってご苦労さんって言ってね、そしてね、雇い入れて言ってた。そのうちにですね、その怠け者だんだん働き者になって人一倍の働き者になっていった。こういうことにですね、こちらの真実の心で相手の真実の心を引き出す、そういうふうな中で本当の収まりがやってくる、こういうことじゃないかなと思って、天理教ではね、親様の雛形と俺が雛形いらん、雛形へ道のいでって言われるんですね。親様の雛形、それを通らさせていただくよ、そういうふうに言われるんですよ。私もそれを聞いてるもんですからですね、教会に怠け者がいた。怠け者がいたんでね、やっぱり親様がご苦労さんって言って、そうして通られるって言うんでね、私も怠け者にね、ご苦労さん、よくやりますね、ご苦労さんって言って、で、通らさせていただく。そしたらその怠け者どういうのですか、余計な怠け者になりまして、そうですね、もう最後、堪忍袋を切りまして、こうなっつって、怒ったらその時はやった。だけどよくなっていかない。そういうことですよね。どういう中で本当に変わっていく道があるのか。やっぱり真実でね、真実のことを引き出す。そういうふうな中に相手は本当に変わっていく道がある。ここが大切なこういうことなんじゃないか。そうですね。それから嫁姑のおそばで2つ1つが出るので、嫁と姑のつなぎ、これは低いところ変わらない低いですね。これが大切。もう30年も違うとね、主義もね、食べるものだって全然違いますから、やっぱり合わせていく。低い声が変わらない声で合わせていく。これが大切。ね、それから順序一つが出るのに、姑さんと嫁さんの順序ということなんですけど、やっぱり姑さんが親なわけですから、お嫁さんはね、やっぱり姑さんを立てていく。これが大切ですよね。姑さんを立てないとどういうふうになってくるのかと、お嫁さんは必ず子供で苦労するようになります。親の取った後っていうのは子供が取るんですね。だからお嫁さんが気をつけなさるんですよ。やっぱり姑さんを立ててると。だから姑さんはね、もう頭が相当しっかりした姑さんもいるでしょうけど、だんだんボケてくるわけですから、あんまりやりたくしいことは言わないっていうことですよね。訓練するのを統治せずってね、ありがとうっつってね、心をさしてやる。これが大切。こういうことなんじゃないかなと思うんですね。それから最後は何ていうのが出るの、嫁さんは娘の因縁。これお嫁に来るってありますね。お嫁に来るっていうのはただお嫁に来るんじゃないです。深いご縁があってお嫁に来る、こういうことなんですよね。まいた種がまいた種通りのお嫁さんが来るんです。
お嫁さんは本当は娘の嫁。深いね、偶然に来るんじゃないんです。深いご縁なんだ。娘なんだっていうんですね。僕天理教のね、結婚式ではね、長い間娘を育てていただきましてありがとうございました。この次うちに迎えさせていただきますからって、そういう挨拶をされるんですね。で、私は若いうちはそれが分からなかった。だけどだんだん娘がね、結婚するようになってくる人分かってきましたね。やっぱり娘がね、お嫁に来たらその娘みたいになって、やっぱり可愛がってもらいたいんですよね。それが本当の生き方、こういうことなんじゃないかと思ってね。子供さんを連れて離婚した、そういうお嫁さんがこういうこと言ってましたね。離婚して家を出てくるときにこういうんですが、私は娘と嫁がこんなに違うとは知りませんでした、ね、おいしいものがあると娘、ね、そして残り物は嫁、ね、散らかすのは娘、片付けるのは嫁だけど、私の主人がね、私の味方だった時にはまだやってくれましたって。ところが家族の味方になったらもうとてもじゃないふりやってくれませんでした。それで子供を抱えて出ていくことになったんです。こういうことなんですね。天理教の言葉でね、第一隔てるというは破れのもとというわけ、隔てるのは破れのもとになるんですね。やっぱりこの娘というね、隔てちゃいけない、ここが大切、こういうことですよね。ある時ね、姑さんが息子夫婦をね招待してねご馳走した。その姑さん料理が好きなんだ。料理が好きで一生懸命ね、ああしたら息子夫婦が喜ぶだろう、こうしたら息子夫婦が喜ぶだろうって一生懸命考えてね、そうしてこの豪華でね食事を作って出した。そうしたらその嫁さんね、おいしいでもだけがね、ありがとうでもね、片付けもしないで帰っちゃったね。そうしたら姑さん怒りましたね。もうお嫁にはね、金輪際食べさせないっつってね。私最初聞いた時にはそうだそうだって思ったんですね。だけどよく考えてみた後でね、何しろお礼も言わない、ありがとうも言わない片付けで、そんな娘はザラなんですね。そうですよね、食べ残してね、そんで去っていなくなっちゃう娘なんかザラなんですよ。娘だと思えばね、可愛いんでございますね。嫁じゃない、娘なんだ。そこにね、やっぱり嫁と姑、これがうまくいく必要だ、こういうことなんじゃないかなと思ってね。今日は家庭の喜びということでですね、天理ということからね、ちょっと話したいと思いましたね。もう今日話したけど、もうその出る頃にはね、ポッて忘れちゃってんじゃないかと思うんですけどね、これちょっとまとめた意味でね、ちょっと話させていただきたいと思うんですけど、この天理っていうのはね、人間が助かる原理になってるんですね。どういうことなのかというと、誠一つが天理で誠温かい心になりまして、そうすると神様の働きがいただいて、全てのものが2つが1つになる。で、全てのものが2つが1つになって、全ての存在の中に中心ができるんですね。秩序ができる。そうするとなってくるのが天然で陽気がしになってくる。こういうことですね。これ家庭に当てはめてみるとね、温かい心、思いやりの心の夫婦はね、あなたのおかげ、お前のおかげということでね、夫婦が2つが1つになりますよ。ね。それで仲のいい夫婦はね、子供から尊敬されるから、親っていう中心ができるんです。で、親が家庭の中心になってきちんとやってるところはね、必ず陽気暮らしの家庭になってるんですよ。反対に心が汚れてる夫婦ね、もう冷たい、すぐ相手を責める、そういう夫婦はね、何にもない時はね、何にもないんです。別に何も起こらない。例えばね、この濁った水でもね、じーっと人いますね。じーっと人と進んできます、ね、だから何にもない時はね、心が汚れてたりね、じーっとしてると進んでくるわけですから、何も起こらない。人の目なんかを思った時にすぐ分かる。こう揺らしますね。揺らすと埃がバーッ、腹出しとかだとか、そういう埃がザーって出てくるようで、そうするとお前が悪い悪いとか言っててね、それでちゃんちゃんバラバラで喧嘩ばっかししてる夫婦は家庭の中心がない、子供から尊敬されない、そして
病気暮らし、健康暮らしの家庭になってくる。こういうふうになってくるね。何が大切なのかっていうとね、やっぱ温かい心ですよ。ね。先ほど先生がやったように物が豊かになる。物が豊かになったけど、家庭がね、なかなかよく収まらないでいろんな問題が起きますね。何が大切なのか。温かい心ですね。温かい心が大切。こういうことね。それでどうしようもない。ね。もう夫婦で話ができない。親子で話ができない。嫁姑が話ができない。もう今後になってガサガサになってる。そういうふうな時はどうしたらいいのか。そういうのはね、この誠一つが天の理から考えてもうまくいかない。その中も生優しいもんじゃない。そういう時はどうしたらいいのかというと、なってくるのが天の理から、逆さまから考えるのだよ。そういうなってくるっていうのはね、全然口聞かないだとかね、もう暴力振るだとか何だとかっていうのはね、何にもなくてそうになってきたんじゃないですよ。まいた種があるんです。そうなってくるまでにはなってくるまでには種まいてるんですね。今世だか前世だか知らないけど、まいた種がある。自分がまいた種があるんだから、どうしたらいいかっていうと、そういう時はともかく頼んで喜んで取るってことです。自分がまいた種なんだから我慢して取るってことですよ。ね。このね、堪能より受け取る理由はないってよく言われる。それ喜んで通る以外に受け取る理由はないっていうのを聞かさせていただく。どうしようこうしようだってもうどうしようもないんですから。まいた種なんだから。まずはそれを喜んで通るってことですね。それがまず大切。それからもう一つは何かっていうとね、やっぱりいい種をまくっていうことですね。ね。もう相手を苦しましてきたんですから。だから苦しめられるんですから。だからね、ご主人に苦しめられる人はね、ご主人にね、何かの時のやつ、写真でも分からないとかね、そうやってともかく相手に喜んでもらうってことですね。そんなことできなかったよね。じゃあそうしたと、前から種なんだから。ね、大草に冷たくされる人、ケーキに向かってそして取らさせて、そこに、こういうことですよね。堪能、そしていい種をください。そこで幸せになることがある。こういうことなんだね。で今日は天の理ということでね、陽気暮らしの道筋、原理ということを話していただきましたけどね、細かい道筋、もっと細かい、分かりやすい道筋、それを知りたい方はですね、この天理教でお勤めっていうのがあるんです。でお勤めの中にみんなどうしたら陽気暮らしになっていくかっていう道を教えられているわけですね。で、先生にですね、ミカグラウンタっていうね、このお勤めの地唄ですね、それを私ちょっと解釈させていただいて、私それで本当に助かったんですけど、それをお渡しさせていただいたので、ぜひね、もし勉強したいなっていう、もっと細かく勉強したいな、陽気暮らしの道筋ですね、もっと細かく勉強したいなっていう人はぜひ読んでいただいたのでありがたいなと思って、今日は家庭の喜びということでですね、一言ね、天の理っていうところから一言話させていただきます。じゃあどうもありがとうございます。ありがとうございます。